今回の動画では11年ぶりのヤンマガ表紙に向けて私の体づくりをご紹介します。妊娠中ここまで大きくなったお腹を元通りに戻すのは想像以上に大変でしたが、参考にしてもらえたら嬉しいです。おはようございます。今日は明日からの撮影に向けて追い込みをしようと思います。まずくびれと美ボディを作ってくれて、おっぱいケアをしてくれるマキさんのところにリブズサロンに行きます。来ました。リブズサロンです。下着も胸のことを考えてデザインされた下着。奥にこのね、鏡の奥にサロンがあります。めちゃくちゃすっぴんでオフなんですけれども、明日からの撮影に向けて最後の追い込み、今からお腹周りとおっぱいをきれいに作ってもらいます。施術終わりました。仰向けなのにめっちゃお胸がすごい、いつもすごいです。お腹もすごいぺったんこにしてくびれを作ってもらったので、明日の撮影を楽しみに。最後マキさんに整えてもらいました。お腹もすごいぺったんこになりました。メリハリが薄く、メリハリがすごい。このブラ、スポーツブラ、めっちゃ漏れます。すごいです、ね、ここが本当に薄くなったかも。はい、明日の撮影も頑張ります。プラグリスのコルセットも毎日つけてます。ここがすごいね、くびれるので。プラグリスのコルセットこんな感じでつけてます。なんかここが締め付けられすぎてめちゃくちゃ巨乳に見えるんですけれども、ここがね、めっちゃここがくびれます。で、これによって姿勢も良くなる感じがして結構つけてます。ここがね、すごい締め付けられて、ちょっとおっぱい苦しいので肋骨は解放してます。じゃあ尾骨から巻き上げるように下からゆっくりゆっくりアップして、そう、そこからゆっくりキャリッジを押し出して、膝がぐーって伸びるまで、そうそうそう、かかとでしっかり押して、で戻ってくる、吐いて、うん、ぐーっとお腹で引き上げるような感じ。ウエストのくびれが長くなるようにして、おへその奥から引っ張り上げるようにキャリッジをぐーっと押して、もう一つ押せるか、もう一つ、そうそうそう、それぐらいで戻って、あ、右の肩もうちょっとマットを振れるんで、そうそうそう、そこを開く感じ。いいよ、ピーチ、うん、戻ってきて、一回上で止めて、もうちょっと、もうちょっといける。で、その時にプリケツ、そうそう、尾骨が浮かないように注意してね。で、そのままどうぞ回して、シューッと縦長に伸びる、うん。で、股関節から、はい、90度を目指して、お尻置き去り、尾骨巻かないで、巻き上げないで、はい、開いて、内ももで円を描くようなイメージで、そう、スーッと股関節から骨が動いて、足が上、下反対回ししようか。そのままスーッと肋骨から足遠くに閉じて、そうそう、肋骨から、そうそう、開いたら椎骨の下の方をずっとマットに置いておく感じ、うん、下ろして、綺麗だよ、肋骨からつま先まで伸びて、そうそう、開いたらお尻の骨下に置き去りにして、ラスト1回いきましょう、うん、はい、お腹の奥、肋骨から足の先まで伸びて、伸びて、背骨が伸びていく感じ、そう、左右均等に大きいストップしていきましょう。ちょっと内側に寄せて、そうそうそう、もう股関節から背中丸めずに、斜め一直線にバック、
骨盤から後ろに倒して、骨盤から、そう骨盤から、背中丸めない丸めない丸めない、お腹すくして、それでそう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 、はい、ゆっくり骨盤から戻ってきて、骨盤から戻る、そうそうそう、もう一回いくよ、はい、骨盤から倒すよ、強いね、はい、背中反らないでいける、骨盤ちょっと内側に引き込んで引き込んで引き込んで、うん、ここでお腹スッとへこます、そうそう、オープンない、大丈夫、これちょっと頑張りすぎない方がいいね、もうちょっと下、そこで一回止めて、一回呼吸して、吸って吐いて、頭のてっぺん向こうに伸びるように伸びる、うん、でそのままゆっくり上がってきて、お腹引き上げて引き上げて、そのまま手バンザイにして、おへそも胸の方にぐーっと連れていくように、もっと上向けるよ、もっといける、お腹引き上げて引き上げて、はい、そこからゆっくり遠くにだいぶ足で蹴って蹴って蹴って、もう一回いくよ、両手頭の後ろ、うん、ゆっくりと足のラインまで目線から起き上がって、そこで一回ストップ、もうちょっと言葉上げていいよ、胸はもうちょっと下げる、そこで一直線、まずそこで呼吸吸って、はい、でお腹をへこまして、スーそう細いウエストのまんまで恥骨前に押しながら体を起こして、膝ちょっとここで曲げちゃいましょう、そうそこで手バンザーイで、はい、息を吸いながら、もう一つおへそを胸の方に、そして天井を見て、胸で天井を見て、親指後ろに振り込んで、そこからさらに天井を触るように、遠くからだいぶお腹をスークスーク、ナイス、うん、次は最後インディバしてもらいます、滞りをね、よくしていく、インディバは温めて滞りをよくしてくれます、あと引き締めも、そうね、引き締めね、効果もあります、右足がすごい血流が良くなりました、インディバ終わりました、まだお腹は赤いけどすごい細くなりました、くびれができて、明日の撮影に向けて夜ご飯も少しにしたいと思います、美味しい、インディバ終わりました、今から最後だけ前髪を作りに美容院に行ってきます、美容院終わりました、このね、中の前髪をちょっとだけ作ってもらいました、インサイドに、これを明日撮影でちょっと遊んでもらうといい感じに雰囲気が出るので、こうやって、まあ、普通に隠せるんですけど、ちょっとだけ出してくる、可愛いのでそれを作りに行ってきました、では帰ります、昼ご飯は明日の撮影でお腹が出ないようにお豆腐に納豆に貝割れ大根と大葉を切って、あとはコチュジャンとごま油とみりんのタレにしました、かわいい、いいっすね、
今回私がボディメイクをするときにめちゃくちゃ役立ったものを紹介したいと思います。今回ねこの撮影に持ってきてるんですけど、このストレッチポールの7センチぐらいの細めのストレッチポールのちっちゃいバージョンのポールを、これはピラティスの先生に聞いたんですけど、このあばらと骨盤の間にこうやって骨がない部分があるんですけど、こうやって入れて携帯とか見ながらこうやって毎日ボリボリして、この筋膜を柔らかくする。そうすることで凝り固まってる筋膜だったり脂肪が柔らかくなって、流れが良くなって、ここにくびれができるって。結構こうやってこんな感じ良くなりながら携帯をいじったりとかして、めちゃくちゃ毎日ストレッチしてました。ですごい意外とここ最初は痛くて全然入んなくて乗っちゃうんですけど、ずっとやってるとこうやってどんどんこのあばらの下にポールが入っていくようになって、そこからすぐお腹が細くなりました。ここのへこみがここね、結構くびれができます。これをこっちにこんな感じで、これ自分の体重の重みでこうやって塗るだけでもすごくシュール、怖い、痛い、ストレッチになります。これを常にお風呂上がった後の体があったかいうちにやるのがポイントです。こういう感じでお風呂で温まってから一気に寝る前にする、このポールすごいおすすめです。このへこみ、こうやってギュッて押さえるのもすごい。で次に、これも結構何回も動画に出してるんですけど、ブラデリスのコルセットです。多分こっち向きなんですけど、私の腰の形的にこっち上が良くて、これをこういう感じでめちゃくちゃきついんですよ。一枚本当はインナーを入れた方が直接肌だと痛くなりがちなので、私はいつも中にキャミソールとかを着た上にこういう感じでやっていきます。めっちゃきついんですよ。こっちまでもすごいきついですけど、これでさ一番さ緩いとこだからね、すごい、ここが胸の下まで、すごいですよね。これめっちゃくびれるの、やばくない？これでワンピースとか着るとすごいくびれが強調されるし、なんか胸がすごいボンってなってるんですけど、こんな感じです。でこれめっちゃきついんだけど、これで毎日過ごしてるとお腹が満たされやすい、まあ、これはね私的にはっていう、結構きついのとか締め付け苦手な人はあれなんですけど、こういう感じで毎日言いました。やばいよねこれ。やっぱみんなこれは飲んでますけど、リポソームのビタミン C、 私も結構日焼けしやすいし、色白でまではいかないので、これを撮影前はずっと飲んでました。あとはピラティスの先生に呼吸法もすごく大事っていうのを習って、めちゃくちゃ気をつけました。お腹をとにかく出産してからぺったんこになったことがなかったので、とにかくお腹をぺったんこにしたいなと思って、こうふーって吐いて、まずは全部の息を吐き切って、このお腹をへこめる。でこの時にへこめるだけでも筋肉を使っているので、このお腹をへこめるっていうのをすごく意識して、で吐いて5秒間このまま1、2、3、4、5で吐き切って、もう一回空気を入れるみたいな、それを飲んだり飲んだりやったり、あとお風呂で吐き切ってお腹を吸い状態にして、この薄いところで10回とか腹筋を頭洗いながら、人間ない日常にこの腹筋を取り入れて、またで吐き切って、っていうのを本当にお風呂とか出てからのストレッチとか、ご飯作りながらとかも、手吐いてぺったんこっていうのを
めちゃくちゃやってるとなんか内臓が下垂してたのかもしれないんですけど、その位置とかも修復された気がして、あとはコルセットもそうですけど、なんかどんどんこうお腹が薄くなってきたのと、あとインナーマッスルもついたのか、ぽよぽよしてる部分が減ってきて、お腹が薄いっていうのが実感できました。なので普通に腹筋とか鍛えるっていうのも大事かもしれないんですけど、とにかくお腹をぺったんこにしたい方は、このまずぺったんこに息を吐き切って薄くしてからここで鍛えると、よりインナーマッスルを鍛えられるので、それをやってみてもらいたいなと思います。そのまま多分ぺったんこにしないまま腹筋しちゃうと、この脂肪の上に筋肉がついちゃったり、多分マッチョになっちゃうと思うので、こうやって息を吐き切るっていう、でここで薄いお腹を作って、そこにインナーマッスルを作るっていうのがめちゃくちゃ大事なのかなと思います。